心似顔塾、出席講師の田中貞之です。いつもありがとうございます。今日はですね、私が、今から18年ほど前に書いた、同級生、小学校6年生の時の卒業アルバムに載った集合写真ですよね。それを見て書いた36人と担任の小谷先生の似顔絵なんですけど、ちょっとね、似顔絵の方を出していただけますか。なぜこの絵を描いたかっていうお話なんですけども、実は、今から18年前に、同窓会が催されたんですね。で、同窓会催されたんですけど、私は仕事でちょっと行けなかったんです。仕事で、まあ、百貨店勤めをしていた頃で、土曜日か日曜日だったんですけど、行けなかったんですね。休めないので。で、実はもう一つ理由があったんですけどね。行きたくないという理由ですね、これは。行けなかったのと、それから行きたくないという思いがそこにあって。ただ、この絵を描く数年前に、真ん中に、最前列にいる小谷先生が、女の先生なんですけども、ご病気で亡くなられたんですね。そして、私は、ご葬儀にも行けなかったし、お墓参りにも行けなかった。で、その後、先生を偲んで同窓会という流れの中で、やっぱり、その逃げの一手というか、まあとにかく、行けなかった理由っていうのもまああるんですけど、これ話すと長くなるのでお話ししませんけれども、とにかくこうじくじたる思いというか、なんかこう、行かないことに対しての罪の意識みたいなのがあって、強く感じから、とにかく都合をつけてね、来てほしいって言われたんですけど、行けなかったんです。でも私は、このままじゃいかんと思って、そうだ、十何年ぶりに集まるみんなにこのままなんか田中は欠席ですっていうのもなんか悔しい思いもあったので、急遽この絵を描いて、同窓会の当日ですねに、到着するように送ったんですよね。で、本当は前もって小谷先生が頭撫でてるちっちゃい男の子がいるんですけど、これ高田くんなんですけどね、高田くんが幹事だったんですけども、彼に送る予定だったんですけども、その日に間に合わなくて、結局同窓会の真っ最中に、この絵が届くというような、もう本当にギリギリセーフだったんですけども、まあこのうち何人来てたか分かんないんですけども、電話がかかってきました。今絵が届いたよということで、ちょっとさだちゃん、僕さあちゃんって言われてたんですけど、さあちゃん今からちょっと仕事中だと思うんだけど、ちょっと変わるねって言って、何人かのですね同級生が、いやもう今みんなで大笑いしてるのよとかって言って、今から来れないのとかね、懐かしい声が次から次へと受話器を渡り歩いて、で、すごくこうみんなから、来てほしい来てほしいっていう風なね、それと絵に対する感想と、誰それがそっくりでこのポーズがとかって、でその時ちょっと胸が熱くなったんですけども、でもやっぱりいけないか。で、実はこの絵を描いた時にですね、ちょっと写真をね入れ替えていただきたいんですけども、卒業アルバムはみんなやっぱりねこんなポーズつけてないんですね。みんなこうまっすぐ立ってるんですね。ちなみに私は、最後列の向かって左端のとても頭の良さそうな、少年が写ってますけど、これが私クラスで一番背が高い。この並びはですね、身長の低い人から後ろに行くほど高い人っていうことになってますので、ちょっとこう俯瞰してみますと、私がクラスで一番高い
ということがわかると思います。で、こんな感じでみんなまっすぐちゃんとね姿勢正しく書いてるんですけども、当時のみんなの、癖であるとか仕草ですよね、そういったところがこう忽然とこの絵を描いてる時に思い出されてきて、そうだ、あの今から、12歳当時、これを描いたのは38句だったと思うんですけど、その当時のみんなの、あの声とかですね、着ていたものとか全部色鮮やかに蘇ってきたんですね。でちょっとまた絵に戻していただきたいんですけども、そうだ、どうせ描くならその当時僕が記憶しているみんなのその時の仕草とか表情に変えて、写真は1枚しかないんですけども、こんなに鮮やかに蘇るその当時のみんなの表情とか仕草とかを思い出せるんだと思って、とにかく夢中で描いた絵なんですね。なのであの写真よりもこの中の36人と先生の表情っていうのは、12歳当時のあの時の記憶があの動画になってですね、自分の頭の中にこう蘇ったという不思議な体験をしました。そしてこの絵は先生の、あのご自宅の、仏間にその後飾られ、そして私が、1年ほど遅れて、お墓参りに行きたいということで、この小谷先生のご主人とお二人で、お寺の方に行きまして、やっとこう先生にあの手を合わせることができたという、まあ本当にこう思い出深い一枚になっております。今彼らはどんな風な、59歳になってるんだろうなというふうに思い返す、この絵を見るたびにそんなことを思い返す、私の中でも貴重な一枚になっております。皆さんにもね、12歳当時小学校6年の時の思い出っていうのは終わりだと思うんですけども、時々ね思い出して、見てはどうかなと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。はい、ありがとうございます。すごく素敵な話でした。